毎度おなじみリトカイのトラックマン追い切り診断、今週はですね G1 レースちょっとお休みなんですが、関西ではね京都で、マイラーズカップ、G1 のレースがあります。早速そうですね、気配の良かった馬からじゃあ触れていただいていいでしょうか。そうですね、まあ結構メンバーも揃ってて難しいんですけども、まあ、中でもエアスピーネル、まあ、モズラスコットあたりの気配が目立っていたかなという感じはしますけどね。まあ、特にエアスピネルは、まあ、昨年のマイルチャンピオンシップ以来の実戦になるんですけども、はい、どんな仕上がり、そうですね、まあ、この9社らしく本当にあの、うん、丹念にね、まあ、あのしっかりこう時計を重ねてきて、うん、まあ、春の中心ではありますけども、まあ、じっくりとこう時計を出して、うん、入念に仕上げてきたという感じですし、うん、まあ、先週は、まあ、51秒7というね、非常にあの速い時計でしっかりこう追い切れたので、まあ、今週は反応を確認する程度だったんですけども、うん、非常にあの、うん、手足の運びもすがるくて、うん、最後までシュッとこう加速する感じが良、うん、かったというふうに思いますし、まあ、体もバッチリ出来上がってるなという印象でした、うん、なので、まあ、これも本当に力出せる体勢に整ったかなという印象はありますね、はい。それと、まあ、やっぱり時計面で強調するんであればモズアスコット、はいはい、うん、まあ、今週の51秒2っていうのは、まあ、今週ちょっと反応ね、かなり馬場が悪かったらしいんですよね。50秒台とかもゼロだったんですけども、ね、まあ、このまま51秒2っていうのは、まあ、水曜日の一番時計ということだったんですけども、さすがにね、まあ、結構点から攻めていったので、うん、最後はちょっとねフォームが崩れ気味にはなっていたんですけども、まあ、そういう苦しくなったところがもうねもう一伸びできるっていう、まあ、この馬の良さがしっかり出ていた追い切りじゃないかったかなっていうふうに思います。はい、うん、まあ、これもね、まあ、そうですね、阪急杯からちょっとだけ、まあ、間は空きますけども、うん、まあ、その時と遜色ないぐらいの仕上がりという感じはありますけどね。はい、うん、あとまた気になる、テンション上がりやすいタイプなのに、うん、まあ、びっしりやれたっていうのは、うん、評価に値するんじゃないかなと思います。うん、はい、あとは何かありますか。あとブラックノートロジくらいぐらい言うとこうか。お願いします。ね、まあ、先行先着だったんだけど、まあ、伸び足も良かったし、これはブラックムーン、ね、ブラックムーンね、はい、で、まあ、テンションの高さもなさそうだしね、うん、なんでそのなんていうの、表情はね闘争心に満ち溢れてるなっていうような感じがしましたね。あとはロジックライかな、まあ、ラストはね、ちょっと重心が高くなる、まあ、印象はあったんですけど、うん、2走前からかな、これ実戦でシャドーロールつけて、うん、まあ、条件戦ね2連勝して前回も勝ってますからね、2連勝後の、まあ、初重賞、うん、チャレンジっていうのかな、はい、まあ、そんなんで、まあね、前行ける足もあるし、うん、そうですね、ね、京都開幕週でね、ちょっと面白い存在になるんじゃないかなって思ったりもします。はい、以上です。ありがとうございます。まあ、そうですね、うん、まあ、あとある程度こう実績があって人気する馬も多少、まあ、触れとこうかなと思うんですけども、どなたか、まあ、サングレーザーもね、はい、うん、思ったより目立った時計出てないですよね。先週あたりもちょっともうちょっとビシッとやるのかなって思ったんですけども、うん、まあ、そこまでの時計は出さなかったですし、まあ、ただ足の運びなんかはすごくしっかりしていて、これもまあスカッとした体に仕上がってるなという印象だったので、まあ、時計よりは評価できるのかなというふうに思います。で、まあ、ダッシングブレーズは、まあ、合わせで追走する形からも遅れたんですけども、まあ、相手と、ね、全く手応えも違いましたので、まあ、これはこのままなりに好調キープかなという感じですかね。あとは、まあ、グアンチャーレも良かったですけどね、うん、本当に、まあ、ピッチ走法ではありますけども、まあ、このままらしいキビキビとしたフットワークっていうのを引き続きキープできているので、まあ、これもさすがにも上積みはなさそうですけども、うん、思ったより好調期間は長いのかなという感じは受けました。そんなとこですかね。まあ、あと関東からね、まあ、長い間一等に、まあ、入居して調教を重ねているヤングマンパワー、はいはいはい、うん、ちょっと頭高かったですかね。そうですね、なかなかちょっとこう、そんなところが接着はしましたけども、若干そのうん、週間含めてね、ちょっとそうですね、あったかの高い勝負っていうのは僕が気になりましたね。うん、うん、まあ、まあ、その
ってますかね。そうですね、今回はね、まあ、順調に使われて、まあ、好調だなという馬と、あとはね、やっぱり実績どころがちょっと休み明けっていうんですかね、少しレースが空いた馬が多いので、どういった戦いになるかが注目だと思うんですけど、まあ、大体ね、あの休み明けの実績はみんないい感じで仕上がっているような感じがするんで、まあ、どうですかね、開幕中、力と力のこうぶつかり合いみたいな競馬は期待できるかなと。まあ、思いながらこの後じゃ予想を組み立てていきましょうというところで、じゃあ今回は締めさせていただきます、はい、ありがとうございました。